二人で一人、家族が亡くなり、双子たちは取り残された。二人は幸せに暮らしていた。生活費が底を尽きるまでは、私は生きるため裕福な男と結婚した。兄からもらった櫛だけが二人をつないでいた。しかし櫛も兄も私を守ることはできなかった。